上方浮世絵館の館長の高野です。上方浮世絵の魅力を紹介させていただきます。開館20周年の記念にプロの摺師の古川元秀先生に来ていただき、摺の実演をしていただきました。その動画をご覧ください。このまま持ったと硬いのでちょっと水を足して一番擦りやすい硬さにします。ブラシ、はい、こう混ぜながらこれをするにはどれぐらいの硬さが必要かなと思いながら、はい、水を調整します。これ伝品伝本室の農業表具屋さんでは使ってはるんですけど、昔でいう洗濯のですね、はい、あれがもう今全部なんていうんですかね、洗濯機の進化で、こういうものが、ね、はい、使ってないですよ、ね。使ってなくて雑貨屋さんでももうほぼ売ってなくて、まあ兵庫屋さんとかそういう直接京都でも大力なんていうところで、あるんですけど、植木のりとかあんなんではなんか全然ない。はい、もう性質が違いますので、はい、澱粉系の糊が一番いいと言われてますね。で、水性のが使いますので、結構この水と絵の具の分量と、それで糊は少なくても問題ないです。基本、この絵の具を均等に効果を描くので、言われたと思うんで分かりますけれど、この 紙の角と手前2箇所剣道というものがあります。乾燥がしてるんです。結構この剣道にはめるのが難しくて、紙の厚さ分しか彫ってないんです。はい、それ以上掘りすぎると人差し指と中指でこう両方持ちます。それで初めにこの角の90度のところにはめて、もう一度は手前に、絶対に紙を下に下ろさないでください。それで今どこを取ってるかというのを分かりながら、例えばもう波のここら辺一番分かりやすいですね。いいですか。基本あまりここを擦ってしまうと肩がいってしまうので、後々影響が出ます。波のところを先、そうですね、波全体のところですね。で最終的にここに文字がありますよ、ね、神奈川沖縄だっていうと、そこが最後なんですね。あの馬鈴の持っていき方っていうのがありまして、あのその絵によってもう大体真ん中からこう脇に持っていく周りみたいなのがありますね。結構馬の尻尾の毛を使うんですね。馬といっても農耕馬の尻尾といって、あの背の低い北海道とか九州にいるポニーのようなもう馬の尻尾だけですね。尻尾は強いんかな、やっぱり。あ、尻尾はやっぱり長くて、あの調整しやすいんですね、馬の中でも。たてがみはちょっと短くて使いにくいと言いますね。体毛はもっと短いですからね。やっぱり馬の尻尾が一番、あのバイオリンの弾く弓のぐらいの強度もありますし、髪は多少湿ってますので乾かない前に切ってしまう。これ基本もううちの何色の反対色親方がすぎます。それで他の一
小さいこういう船の小さいお船のところ2階あるんですけど、そういうところは一番入りたてのあれですよ。で、ここの空の青ぐらいが中盤ぐらいですね。お菓子はちょっと上級者になる、うん、その職人の工房というか親方と弟子の身分が全部違うんですね。で、基本ベタ塗りの時は思いっきりこうくるくるっと絵の具を均一に混ぜて、最後お化粧の仕上げをするように化粧がけって言って軽く水平と垂直ですねします。で、その時にゴミが入ってないとか、はい、あの状態で、でテントは絶対にこう飾っと手前ですね、この位置をまずられる。で、初めバネも軽めにこう当てといて、次に結構こう強めにこう持ってみる、結構力いる、力いりますね。軽すぎるとゴマ釣りといって、ゴマをバラバラと散らばったように、畳の生活になるので、この油とか、正座に入れますから、やっぱり日本人に合った浮世絵なんですね。この剣刀も日本でしか開発されてないんです。例えば外国、フィンランドとか中国も行ったことがありますけれど、四季の変化がないんですよ。で、乾燥が強いんです。だから吸ってたら妙に乾燥がきついんで釣りにくいんですね。だから日本独自の四季があって、特にこの間梅雨時な、梅雨時で雨が降った時はすごく釣りやすいんです。湿気てる方が、はい、雨が降った時四季がある。絶対作業場にはクーラーをかけない。はい、暑くなったらパンツ一丁でやるっていうのが、はい。でもまあ最近若い女の子も弟子にしてはるので、それはそこまでできないんですけど。だから多少のクーラーもかけてもいいけれど、こういうビニールをかぶせてやるとか、湿気対策を常に考えて。剣刀の水に先が尖っているんですけど、捨ててちょっとこのブラシ使いにくいなと思ったら違うのに変えたりとか、他の方がやられる時に注意せんとあかんのは、絵の具の量が多すぎて逆にもたれるというんですけどね、それが汚くなってしまうので、できるだけ水を足しながら薄め薄めにいって、一回でうまくいかなかったら先ほどやったように二度ちゃんとかけるという。板の色のつけた部分だけ狙ってするということですね。もう何かあれ一体こうですね、こうなさる。これの場合は吹き上げぼかしになる。これは水化けでやることもありますけれど、こ
この2本手の具を巻いて、こう固めに溝を上げて、で固めに。できるだけこの一番濃くしたいところに絵の具を上げて、上の方にこう水を、でこの木の糊の置き方は垂直に上に上がっていきますので、こういう感じ、一番幅の広いグラフで、ね、これを水平にします。どうぞ。この中でずっとボケていきますので、絶対この位置は変えない方がいいです。はい、多少こうこれぐらいにして幅を広げることはありますけど、絶対これこの位置は変えない。基本あの1日100枚すぎますので、この2人を変えてしまうと全部ガラガラになりますので、1枚で言えたらもう動きは絶対変えたらダメですね。今ぼかしのとこで、多分力がいるのは このぼかしのこういうところ、はい、濃いところと薄いところまでグラデーションかけるところまで、今ここしか絵の具ついてませんけど、ここも入れないと刷り上がりが汚いんですね。ボキラっていうか、ボキレてるっていう、途中で消えてしまいますね。もうちょっと幅を広くしたりとか、今のはこう、あれか、ここが出たんですね。そうです、そうです。もっと上まで出したらとか、もうちょっと下だけ濃くしたいというときはもう一度かけます。でもやっぱここでも注意するのは、剣刀の位置を間違うとこの穴が全部出ます。だからこのブラシの持っていき方も注意ですけれど、ほんまに位置だけは変えてしまうとどうしようもないので、もう一発でまあこれぐらいでいいかなと思うか、また薄めに2度3度かけるかっていう、で、ただ この90度の時にこう押さえて、ちょっとこの角度を上げておきますね。これだけが注意点。上方浮世絵館にお運びくださいませ。お待ちしております。